続きまして5月16日木曜日15面渡来ウィンドファーム完成の記事です。全国13道県25カ所で風力発電の売電事業を手掛けるコスモエネルギーグループのエコパワーは15日三重県渡来町小萩の山林に建設していた風力発電施設渡来ウィンドファームで操業安全祈願祭を開きました。同社最大の発電施設となります。年間発電量は一般家庭約3万世帯分に相当する1億4500万キロワット時を見込み、すべて中部電力に売電、4月に運転を開始しました。式典には水井俊之社長や中村純一町長ら約100人が出席。水井社長は、当社最大の発電施設が渡来町に完成し嬉しく思う、無事運転を開始でき携わった多くの方々に感謝したいと述べました。エネルギー資源を持たない日本ですが、再生可能エネルギーの開発技術による低コストや効率化が期待できます。エコパワー株式会社は日本初の風力発電専門企業として、日本全国で風力発電事業に取り組んで、国内で150基以上、設備容量20万キロワットを超える風車の運営を行っています。オイルショックをきっかけに再生可能エネルギーが注目を集め、現在では太陽光発電ですとか水素エネルギーなどの研究が進められていますが、現在でも再生可能エネルギーは発電量の全体の約 14% だそうで、そのうちの風力発電は 0.6% とまだまだ低いレベルにあります。今回の渡来ウィンドファームの完成などを通じて、よりクリーンで安全なエネルギーの需要が高まってもらえればと感じます。